源氏物語イラスト役で最強の古文速読力を身につけましょう。この動画ではまず原文が流れますので、あなたもそれに合わせて音読をしてみてください。次に筑後訳が流れます。一瞬で一語一語をしっかりと見抜くようにしてください。さらにイラストが浮き出てきますので、イメージを沸かせていきましょう。具体的にはこんな感じです。女房、行為、あまた侍玉池る中に、こんな風に原文を読み上げますので、あなたもそれに合わせて音読をしてください。次に赤字で筑後訳が表示されます。傍線部分を特に照らし合わせながら、一語一語しっかり着目をしてください。さらにはイラストが表示されます。この場面での意味、どんな内容なのかしっかり確認をしてから次に進んでいきましょう。それではイラスト訳のスタートです。今回も様の神の恋人の話。はじめの恋人は嫉妬深い女性でしたが、今回の女性はちょっと浮気っぽい、そんな女性みたいですね。では行ってみましょう。懐なりける笛取り入れて、吹き鳴らし、影もよし、など、つづしり歌うほどに、良くなるワゴンを調べ整えたりける。麗しく書き合わせたりしほど、結集はあらずかし。理智の調べは、女の物柔らかに書き鳴らして、すだれのうちより聞こえたるも、今めきたる物の声なれば、清く住める月に降り月なからず。男、痛くめでて、すだれのもとに歩み来て、庭のもみじこそ踏み分けたる跡もなけれ。など、寝たます。菊を降りて、ことの根も、月もえならぬ宿ながら、
連れなき人を引きや止めける。わろかんめりなどいいて。今一声。引き生やすべき人のあるとき。てな、のこいたまいそ。など、痛く、あざれかかれば。お楽しみいただけましたか？単語や文法は頭に入りましたでしょうか？今回の重要語語はこちらです。また、文法事項はこちらです。今回は、ケレの識別についてお話をしましょう。ケレに棒線が引かれ、文法識別が問われたとき、思い浮かべてほしいのは次の2つです。まず1つは形容詞。そしてもう1つは助動詞、ケリです。見分け方は簡単。ケレの直前部分を確認するだけです。例えば、よけれ、先けれ。どちらが形容詞で、どちらが助動詞でしょうか？先けれの場合、直前が動詞、作の連用形になっていますよね。このように、ケレの直前に連用形が接続している場合、このケレは助動詞ケリの依然形という形になります。それに対し、よけれのよ、これはどう考えても連用形ではありませんよね。このような場合、語感のよに活用語尾のケレがくっついた形容詞という扱いになります。では、形容詞よしに助動詞ケリがくっついたらどうなるでしょうか？連用形は空と仮と2つありますが、下に助動詞がつくのが補助活用となります。なので、よかりけり。この形になるというのも押さえておいてください。さあ、今回の天代の品定め、いかがでしたでしょうか？玉の神の2番目の女性、非常に妖艶な女性で、玉の神もタジタジになるほどでした。足が遠のいているときに、実は他の男が通ってきてた、そんなエピソードでしたね。では今後どうなっていくのでしょうか。さあ今回も第2条母切り、天代の品定めからの動画でした。第1条切り壺においてはすでに YouTube にアップしてあります。リンクを下に貼っておきますので、また確認をし、最初からご覧になってくださいね。ブログの方も毎日更新しています。よかったら日々の受験勉強のサポートにお使いください。それではまた。